おはようございます。さあ、茨城県来ました、霞ヶ浦です。リンリンポートというところで今回は拠点として使ってます。駐車場無料で、去年できたのかな、すっごい綺麗ですね。自転車にかなり優しい場所になってますね。まあ、自転車以外の人も利用してると思うんですが、トイレとかも結構綺麗で広くて着替えるのにすごく良かったですね。私、一応ね、自転車 YouTuber の中ではまあまあカメラ、機材好きでこだわってるつもりではあるんですけども、ここから初めてですね、カメラメーカーから案件いただきました。ありがとうございます。はい、今回はこれです。おい、パワーショットズーム。面白いものをお借りしましたので、これを使ってチルライドしたいと思います。はい、今回は霞ヶ浦一周じゃなくて、たまには筑波山行こうと思ってます。リンリンロード走って筑波山登って、なんやかんや人生初のロープウェイちょっと乗ろうかなと、で上まで行って戻るといったような感じでございます。はい、これ何なのかというと、撮れる望遠鏡です。こうやって覗いてね、遠くの方を見ることのできる、かつ動画も写真も撮れますよっていうのがこれです。めっちゃちっちゃくてめっちゃ軽い、充電は USB Type-C、 媒体高級感かなり良いんですけども、自転車乗りの方は相性いいのかなと気になってるようですね。実際に私がしっかりとレビューしていきたいと思います。はい、焦点距離が100、400、800です。はい、一眼レフで行くと100でまあこんぐらい、400で多分こんぐらい、800だともうこんな大砲レベルの望遠レンズが必要なんですけども、遠くのものをこんなコンパクトな媒体で見ることができて、かつ残すこともできるよっていうのがこの商品の売りです。なかなか尖ってるよね。ロードレースとかね、こうやって覗きながら撮るのもいいと思うし、子供がいる人なんかはね、運動会とか、まあ、習い事をね、こうサッカーとかね、こう遠くから見て記録を残すにはすごくいいと思うんですけども、今回はサイクリングの中ね、これをね使ってみようと思います。望遠の写真撮れるので、エモい写真結構撮れると思うんですよ。まあスマホだとせいぜい3倍とかなんですけども、100、400、800撮れるので、かなりですね、望遠を生かしたエモい写真が撮ることができると思ってます。あと今回は展望台行くので、展望台の上からさ、よくあるじゃないですか、こうやって双眼鏡100円入れて入れるやつあるじゃないですか、あれをこれでやっちゃえばいいんじゃねっていうね風に思ってまして、まあそんな感じでちょっと今回は利用してみたいと思います。相棒は竹内くんです。はい、キャニオンに染まってしまった男が今日の相棒です。よろしくお願いします。ついに案件もらう側になりました。です。めちゃめちゃド派手です、今日はね。はい、今日もエトスで行きます。よろしくお願いします。さあ、久しぶりだね。筑波霞ヶ浦リンリンロード。マジ久しぶり。ほんと久しぶりだわ。皆さん、登ってる人なんかはですね、ゴール地点なのかスタート地点なのか、鳥居に向かっていきますって言うじゃないですか。これだと、わかんないじゃないですか、これだとね。鳥居どこですかってなるじゃないですか。ポケットからパッと出してね。鳥居っつうのはですね、あれのことです。すげえ。俺行ったことなかった。ロープウェイか。あ、ここからあそこに行くんかな、多分。ギリね、見えるよね。あそこに行きまーす。よし、参りましょうか、ではね。よし、筑波山の入り口に着きました。懐かしいね。お、来た来た来た、紅葉でも始まってんね。上の方来てんね。これね、かりんとうまんじゅうね。よぴさん来たよ。俺はかりんとうまんじゅうなくても登れるぜ。これが終わって不動統計があるわけですよね、確かね。不動産が強いんだよね。ああ、気持ちいい。いや、きついな。おい、着いた。ああ、ちょっと休憩。これが皆さんさっき下から撮った鳥居です。結構登ったでしょう。はい。なので登りたくない人は、俺下からカメラマンやってるから。登ってきてって言えちゃうっていう。ああ、今見える今見える、カシャツ、オッケー、降りてきていいよみたいな。この後不動峠登ってるので、まあ、パッとちょっと食って行っちゃいます。ここは明太子めっちゃ美味しいね。ね、これね、休憩ポイントわざと撮ったのが、このカメラで撮ったやつをスマホに
転送することができるんです。なんでちょっとせっかくなんで軽く撮ったやつを見ようかなと思います。そうするとこんな感じだね。ブラブラブラーっと出てくるわけやな、うん、おーかっこいいよ。でオリジナル画質で落としてみましょう。そうしましょう。というとあとは待ってるだけで来るのかな。あ、来た来た来た。うん、やっぱ撮ったやつはねパッと落として SNS とかで共有したいと思うから、うん、この機能は入れて正解だと思うかな。確かに、うん、動画はちょっとさすがに重いと思うからやるなら写真の方がいいと思うけど、撮ってて思ったのはオートフォーカスが結構ちゃんとしてるのと、うん、動き物を撮るものだけあってあの手ブレ補正強いね結構ね、うん、ここからが本番ですからなんやかんや筑波さん実は確かにここからがっつりきつくなってヒーヒー言って、絶景が今日は結構見えるんじゃないかな。つらいです、つらいです。なりません、ダメです、アウトです。結局ですね軽いバイクだろうと重いバイクだろうと速いか遅いかだけで登りの辛さは変わりません。おにぎりパワー、こんにちは。ああいう方がここをきれいにしてくれるからこそ走ることができるんです。快適に感謝しませんと、感謝しないとダメです。感謝の一踏み、音を置き去りにできますからそのうち。そして生まれたスリーピングクライム、そうなんです。もうちょっとで、もうちょっとでまた一息つけますよ。おお、かっこいい EF の皆さんだ。岡さん、こんにちは。まさかここで UCI のプロロードレースのチームと遭遇できるとは私感動しております。やっぱでもやっぱプロの人たちはみんな挨拶してくれるんだね。やっぱマナーもしっかりしてるね。結構きついよね筑波山はね、はい、わあ超綺麗。風も帰るわ、こんだけ登ってたらね。帰りますよ。あ、もう無理ってなればね。うわあめっちゃいいじゃん。もう間もなくかな、ここからロープウェイが始まるのか。ふぅカエルさんに挨拶しに行こう。はい、ゴール。うわぁ、お邪魔します。お邪魔します。こっち夜、こっち昼、昼、はい、ありがとうございます。おぉ、ついにいよいよ。おぉ、この釣り革持ってね。ロケーションは完璧っすね。うわ今日めっちゃいいな。さあ着きましたよ。一応駅なんだね。一応ね。いいね。あら素敵じゃないですか。さあ来ました。ジャンキーは当然山価格。お手洗いもあります。バッチリだね。ありますね皆さん、これね1回100円ですこれね、はいはい、見てください、これですよ、はいこれ持ってくればもうこれお金払わなくてもいいですから、はいはい、これでパッと見れるわけですよ。こうやってね電源ポチー押して霞ヶ浦見えました。めちゃめちゃゴルフ場がパキッと取れますね。紅葉がバシッと綺麗に見えますね。こっちの方がすげえ、まずてっぺん見えるよ、やばいなこれ。だから本当にこうスポーツ観戦っていうか、まあロードレースもそうだかもしれないけど、でこれ連射効くからバシャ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 って、マジで選手ピックアップして撮りたいって人はいいかもねこれね。楽しむツールの一つとしては、俺はありかもしれない。よし、じゃあ帰ります。ありがとうございます。おしゃれ。はい、ということでルサイク土浦店さんに参りました。今回僕が使ったこのパワーショットズーム
の無料レンタルキャンペーンっていうのを12月23日までやってるんです。土浦駅の中にあるすごいおしゃれな自転車屋さんなんですけども、ここでまあレンタサイクルとかもできて、レンタサイクルするときでもいいし、自分の自転車持ってる人でもいいんですけども、パワーショットズーム、なんか面白いものを使ってるけど実際にちょっと使ってみないとなっていう人が多分ほとんどだと思うんですよ。まあ割と尖ってる商品なんで、なんで実際にここでお借りすることができるので、実際に借りてみて自分のライドのね、なんていうんですかね、楽しみ方の幅を広げてもらって、興味がある人はね実際にお店とか行って触ったり購入してもらえばいいと思うんですが、今年の12月23日までってんで、ぜひやってみてくださいというためにここにしました。集合だけで言うとゴール地点は、はいね、しっかり仕事してるでしょ私、はい。まあ、レンタルの手順も別にそんな難しいことはなくて、一応契約書、ね、住所とか電話番号を書いて、それだけで、あとはお店の人から受け取って、で終わったら返すっていうこの流れで、まあ、レンタサイクルとかと同じような仕組みですね。まあ、感想としては、普段スマホ一眼を持ってる人間からするとかなり新しいですね。楽しみ方が広がった気がしました、はい。バックポケットに入れても全然苦にならない大きさと重さ、今までと違った景色が見れて、かつそれを残すことができるっていうのはですね、自転車の楽しみ方の一つの選択肢としてありなんじゃないかなと思った次第でございます、はい。トータルで今日は60ぐらいかな、チルライドのはずが結構しっかりと踏んで、 TSS は115、120ぐらい稼いだって翌日ちゃんと休みましょうライドになっちゃったけど、はい、もしもね、参考になった方ぜひグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。下の概要欄に紹介したパワーショットズームのリンク等々貼っておくので、ぜひ見てみてください。それではご視聴ありがとうございました。